ホンダ、グロム。気温の原因はスラップオン？おはようございます。未だにグロムのエンジンイオンを引きずってますが、視聴者様より有用なアドバイスをいただきました。その方は自分と同じハイコンプ、ピストンを組み込んだことによりイオンが出たとのことで、自分と同じ症状です。やはり色々対策されたようで、最終的にはピストンを純正に戻すことでイオンが解決したそうです。自分も当初はカムチェーンあたりからと思っていましたが、ピストンだったようです。その方曰くピストンの状態を見る限りスラップオンではないような感じでしたが、ネットなどで検索したスラップオンを聞くと、まさにこの音なのです。スラップオンとは過走行など何らかの理由によりピストンがブレてしまい、シリンダーとの接触によるイオンのようです。そこでスラップオンの対策としてはピストン交換しかないようですが、エンジンオイルを硬いものに変えると多少は改善されたって方もいるので試してみます。チョイスしたのは最近お気に入りの AZ さんの MEG14 10W50。いつもは 10W40 を使っていますが、それと比べると明らかに硬いです。交換後数百キロ走りましたが、エンジンの回転がマイルドになったような気がします。悪く言えば中間のトルクが減った？しかし高回転が伸びるようにもなりました。3速で1万回転近くまで回ります。問題のイオンもある回転数では明らかに静かになっているのを感じるので、多少は効果ありだったようです。やはりアドバイス通り完全解決にはピストンの交換しかないのかもしれません。この場をお借りしてアドバイスいただいた方にお礼申し上げます。最後までご覧いただきありがとうございます。質問、アドバイスなどありましたらよろしくお願いします。続く。